選手たちはタフなゲームを戦い抜きましたが、勝ち点を取ることはできませんでした。どう振り返られますか？Yeah, I think, you know, right now in the first half we created a number of chances and then obviously you score that first goal. It's a different game in the second half. Even the second half I thought we started well. A lot of forced changes to the team and in the end, yeah, June had to make some really good saves. まあ、結果はね、まあ今終わったばかりでああいう感じになってしまっていると思うんですけど、まあ、前半から自分たちはもう決定機だったりとかいろんなチャンスをたくさん作りました。でそこでやはりその最初のゴールが決まれば状況というのはもちろん変わりますし、でもなかなか、ね、取ることができず、まあ、後半もですね、まあ、すごくいいチャンスも、ね、また引き続き作っていましたし、で交代で出てきた選手もそうですけど、本当に最後まで、ね、いい形で自分たちのサッカーってやっていきましたが、まあね、残念ですね。後半ももちろんチャンスはあったんですが、ただこうフロンターレのチャンスというのがこう増えたようにも見えましたが、監督はどのようにご覧になりますか？ Yeah, yeah, for sure. Late in the second half, the second part of the second half. Like I said, we had to make some forced changes, positional changes to the back four. So, yeah, it wasn't a surprise that we were getting chances created against us. And unfortunately with all that, we couldn't even hold on for a draw. まあ、交代のところで、まあ、そこでいつも出てるポジションじゃない感じでね、まあ、ちょっと変更があった中で のいろんなポジションも、ね、変更もありましたし、まあ、なかなかねこう自分たちが思うようなところっていうのは、まあ、後半の最後の方は特に、まあ、もちろん今おっしゃったようなチャンスっていうのはねたくさん作られました。まあ、その中で、まあ、なんとかねこう自分たちがやろうとするところもそうですし、まあ、いい、まあ、キーパーのねいいセーブだったりもあったんですけど、まあ、それ以上に、まあ、向こうが最後のところで、チャンスを、ね、作り、そして、まあ、結果がね、自分たちで、ね、これで決めました。怪我人なども出て少し心配な状況なんですが、J1 はブレイクに入ります。どんなことに取り組んでいきたいですか？Also, Cutsell comes off with cramp. So, yeah, we'll go into the break. We've obviously got some games that we can work on things and take that experience into the restart of the J-League. まあ、今日の試合の後はね、この後、まあ、J リーグが、ね、ブレイクにあります。まあ、その中で、まあ、今日の試合の中でも、まあ、松原だったりとか、まあ、ヤンであったりとか、長戸だったりとか、まあ、何人か、ね、いましたけど、まあ、つった症状だったりとか、まあ、松原に関しては、まあ、詳細はちょっとまだ聞いていないので何とも言えませんが、まあ、この J リーグは、ね、ブレイクしますが、まあ、自分たち何試合か、ね、新年 J が入っていますので、まあ、そういうところで、まあ、次のリーグ戦に向けても、ね、いい準備するために、まあ、何を修正しなきゃいけないのか、どういうことが自分たちに足りてないのかというところは、ね、しっかり見つけてそれを試せる部分だと思いますので、しっかり、ね、やっていこうかなと思います。